はいどうもこんにちは。今回のテーマはドップラー効果の証明です。ドップラー効果の証明はいろいろ方法があるんですが、今回使っていくのは時間差を使ったドップラー効果の証明をやっていきます。で、今回はドップラー効果の証明の中でも斜めドップラー効果ですね、コサインとかサインを使って音速とか観測者の速度を分解して計算する問題があって、やり方を覚えてる人たくさんいると思うんですが、今回はその証明をやっていきたいなと思います。それでは一緒に頑張っていきましょう。はい、それでやっていきましょう。いつものように問題は概要欄にリンクを貼っていますので、一度問題を解いてからまたこの動画に戻ってきてください。はい、それではね、今回早速やっていきたいなと思います。前半はね、もう簡単な問題が続いてますので、サクサクいきたいなと思います。まず1番ですね、 X と Y という音源があって、それぞれ振動数 FX と FY という音源を出すんですよね。で、その時の振動数、うなりの振動数を求めていきましょうということで、もちろんね、答えを覚えてる人いると思うので、振動数の差がうなりの振動数になってますか、 FX-FY、どっちが大きいかまだこの時点ではわからないので、絶対つけてあげてってことが今回答えになっているんですが、一応問題文を見てあげるとね、こういうことが書かれてるんですよね。うなりの周期を T としてあげると、この T の間に X から出る音、そして Y から出る音がちょうど1個ずれるということを言ってくれてるんですね。なので1個ずれることによって、山と山が再び重なることによって、また大きな音が出るということなんですね。じゃあまず振動数というのは何かというと、1秒間に振動する回数なんですね。もちろん1回振動したら1つの波を出すということでした。なので振動数が F ってことは、1秒間に F 回振動する、なので1秒間に F 個の波を出すということなんですね。なのでうなりの1周期 T 秒の間で何個の波を出しているかというと、 FXT、 Y の方は FYT になっているんですね。その差額がちょうど1になっているということから、 T 分の1が FX-FY というふうに出てくるんですよね。もちろんうなりの周期とうなりの振動数は逆数の関係になっていますが、ここからうなりの振動数が計算できるということなんですね。もしね、回答欄が小さかったらね、もうこれ書くだけでいいと思うんですけど、回答欄が大きくて説明しなきゃいけないということだったら、ここからしっかり書いてあげてください。はい、では続いて問いに行きましょう。 X をですね、音を出しながら Y から速さ V で遠ざけていくんですよね。その時この Y ですね、 Y っていうのは FY の振動数を聞いた時に共鳴するっていうふうに問題文の条件で与えられてるんですけど、ちょうど共鳴しましたよということなんですね。で、共鳴の条件ってのは何だったかというと、振動数が一致するということでしたね。なので X から出す音の振動数を Y でちょうど聞いた時に、その Y で聞いた振動数と Y の振動数が一致しているということだったんですね。はい、ではドップラー効果の式使って考えていきましょう。今 X がね、遠ざかりながら音を出してますね。まずやらなきゃいけないのは音速、音の伝わる方向でしたね。音の伝わる方向は X から Y ですか、左向きですね。はい、よろしいですかね。なので音の伝わる方向と反対向きですから、これは足してあげたらいいということですね。一応ドップラー効果ね、まだ慣れてない人がいるとダメですから、一応ドップラー効果の式これまとめておきますね。まずは音の伝わる方向をしっかり作図から求めてあげて、音速と同じ方向なら音速から引いてあげる、反対向きなら足してあげるということですね。で、分母が音源の速度が入るところ、分子が観測者の速度が入るところでしたね。はい、じゃあ今回音の伝わる方向を左で、音源の速さが速度が右向きになっていますから、これ反対なので足してあげましょうということでした。これが FY と同じ振動数になっているので共鳴するということなんですね。じゃあ FY と FX の関係ができたんですけど、もちろんこの値ですよね、分母の方が大きくなってますから、1より小さな値になってますからね。なので FX に1より小さな値をかけてあげると FY と等しくなってますから、 FX の方が大きいんだってことがわかるんですね。じゃあこの絶対値外すことができますよね。 FX-FY で FX の方が大きいんですから、絶対値外してあげるとそのままでですよね。なので FX-FY が F ですよと。で、さっき求めた FY がこれこれ FX でかけるということから代入してあげて計算してあげると、 FX と FY の値がこのように計算できるということなんですね。はい、では3番いきましょう。3番は X と Y がお互い遠ざかっていて、真ん中に観測者がいるんですね。この時観測者が聞くうなりの振動数を求めていきましょうということですね。もちろんうなりの振動数ですから、振動数の差から計算できますから、 X から Y から出る音の振動数、この人が聞く振動数を求めていきましょうということですね。はい、じゃあまず音の伝わる方向を書いていきましょう。はい、よろしいですかね。まず X の方を見ていきましょうか。 X の方は音速が左向きで、音源の速さが右向き、遠ざかってますね。反対向きになってますから足し算でしたね。 V 足す V、 分母で足すんでしたね。はい、では Y の方を見ていきましょう。 Y の方は音の伝わる方向が右向き、音源の速度が左向きになってますから、音速と反対向き同じように足してあげましょうということですね。じゃあ FX と FY については先ほどここで計算できていますから、代入して計算してあげると、観測者が聞くうなりの振動数がこのように計算できるということなんですね。はい、では続いて括弧4番いきましょう。 X ね、音源 X が音を出さないようにしてあげて、 Y だけ音を出してるんですね。これを
X に近づけてあげるか遠ざけてあげるか、どっちかの方向に移動させてあげて、その時 X で共鳴させるってことですから、 Y から出た音を X が聞いた時に、その時の振動数がちょうど FX になってる、共鳴っていうのは振動数が一致する条件でしたからね。からそのための速さ、 Y の速さを求めていきましょうということだったんですね。で、括弧2番のところでですね、 FX の方が大きいってことが分かっていますから、 FY の方が小さいんですよね。なので遠ざけていくと振動数ちっちゃくなりますよね。だから近づけていかなきゃいけませんよね。なので Y の速度方向というのは X に近づく向きになっているんですね。はい、よろしいですかね。なので方向は Y から X の方向です。じゃあその時の近づく速さを V' としてあげましょう。じゃあまた音の伝わる方向をしっかり考えていきましょう。音源が Y になってますから X に向かっていく方向ですから、左向きですね。はい、では音の伝わる方向と音源の速さの向きっていうのがこれ同じになってますから、今回は引いてあげましょうということですね。なので分母で引いてあげましょうということでした。もともとの振動数が FY ですね。で、共鳴するための条件ってことを言ってますから、これが FX と等しくなるときですよと。はい、じゃあまた同じように FX、FY はこちらで求めていますから、この値を代入して計算してあげると、この時の近づけていく時の速さ V' っていうのがこのように計算できるということなんですね。はい、それでは後半の問題やっていきましょう。ドッパラー効果の証明の前段階が問い5から始まっていきます。はい、問題文の条件ね、しっかり見ていきましょう。振動数 FX を出す音源 X が B に行った時にまず音の山を出しましたよと。で、それを観測者が A にいて A で聞いてるんですね。で、そのまま C の方向に向かってきて C に来た時にまた山を出したんですね。なので、こっからここまでがちょうど1周期になってるんですよね。はい、よろしいですかね。なので B から C まで1周期ですから、速さ×周期でこの BC 間の距離が出せるということなんですね。で、今回問題は何聞いてるかというと、この C に出した音が観測者 A に到達するのは B から何秒後ですかというところなんですね。じゃあまずは C から A の距離を求めてあげて、それを音速 V で割ってあげることによって C から A まで伝わるにかかる時間というのが出てきますから、まず C から A を計算していきましょう。もちろんここね、三角形ができてますから余弦定理与えられてますけど、余弦定理を使って求めていきましょうと。はい、じゃあ BC 間の距離求めていきましょう。速さ×時間ですね、1周期でしたが、速さ×1周期でした。はい、よろしいですかね。で、今回周期 TX は与えられてません。振動数だけが与えられてますから V×FX 分の1になってるんですね。BC 間の距離が出てきましたから、もう余弦定理ですね、この三角形について余弦定理の関係式を立てていきましょうと。はい、 AC の2乗が AB の2乗足す BC の2乗引く 2ABBC コサイン θ になってますから、 ABBC それぞれ値代入していきましょう。 AB はもちろん与えられてる L ですね。 BC はさっき求めたものですね。これを計算していくだけです。で、求めていきたいのは B を出発してから何秒後に A に音が伝わってますかってことを言ってるんですよね。 C で出した音がね、 B を出発してから C で音を出して A に伝わるまでにかかる時間ですね。じゃあ B から C まで時間いくらかかってるか、これも足さなきゃいけないですね。 B から C まではちょうど1周期、振動数しか与えてませんから FX 分の1足す C から A までに伝わる時間ですね。距離を音速で割ってあげたらいいですね。 AC については先ほどここで計算してますから、もう代入して平方根ですね、平方根つけて代入して計算するだけですね。はい、では6番いきましょう。6番はこの C で出した音を観測者が聞くと、そして最初に B で出した音が観測者で聞くと、そこの観測者が聞いた B から出した音、C から出した音の時間差がいくらですかということなんですね。じゃあC から出した音をいつ聞きましたかっていうのは括弧5番で求めていますから、 B から出た音がいつ聞きましたか、これが分かったら時間差計算できますよね。 B から出した音は距離 L を速さ V で伝わってるわけですから、 V 分の L かかってるわけですね。じゃあ C から出た音は括弧5番で計算してますよと。じゃあ10秒の時に聞きました、最初のやつは7秒の時に聞きました、10引く7で時間差は3になってますね。だから引き算するだけですね。さっき求めた5番から V 分の L を引いてあげる、これだけでも答えが出てくるということなんですね。はい、括弧6番いきましょう。括弧6番はこの観測者 A が聞く振動数を求めていきましょうということで、この音速をね、この音が伝わる方向に分解してあげたら V コサインっていうのが出てきますから、それ使ってドップラー効果の式出してあげてもすぐ出てくるんですけど、今回はまあこれを56の流れを使ってね、証明していきたいなと思います。ドップラー効果の証明の仕方なんですけども、この聞いた時間から計算することができるんですね。例えば音源があって観測者がいて、お互い止まってたとしましょうと。じゃあこの人は 100Hz の音を出してるとしましょうか。1秒間に100個の音を出すんです。お互い止まってますから、この1秒間に100個の音を出すんですよね。でもこの100個の音を何秒かかっていくかというと、同じ1秒間かかって聞くわけですよね。
なので1秒間に100個の音を聞いているから振動数が100なんです。じゃあ同じ 100Hz の音ですね、1秒間に100個の音を出しますと、この人が近づきながら聞いていると、さっきは1秒間で100個の音を聞いたけど近づいているから最後の音をね早く聞きますよね。なので聞いていた時間が1秒から 0.5 秒とかに変わってくるんですね。じゃあ 0.5 秒間で100個の音を聞いたわけですから、この時の振動数は1秒間で200個の音を聞いたことになるから振動数202倍になるんですよね。なので何個の音を何秒かかって聞いたかってことを考えたら振動数っていうのは出てくるんですね。じゃあ今回分かっているのは A で聞いていた時間っていうのは計算できているんですね。これデルタ T と置いてます。はい、よろしいですかね。なので音を聞いていた時間は分かってますから、あとは何個聞いたのかってことが分かったらいいんですね。今回はここで山、波1個なんですね。最初の山を聞きました、その後次の山を聞きました、山から山ですから波1個なんですね。なので波1個をデルタ T 秒で聞いたので、ここから振動数が出てくるんですね。1個の音を 0.1 秒で聞いたら振動数10ですね。1個の音を 0.01 秒間で聞いたら1秒間に100個の音を聞いてるわけですから振動数100ですね。なので1個の音を何秒かかって聞いたのかっていうのを考えてあげたいんです。じゃあ何秒かかって聞いたのかってもう計算してるんですね。じゃあこの値をここに代入していくだけなんだけども、問題文に近似計算してねってことが与えられてますから、それを使っていきましょう。まず近似計算の1つ目ですね、ここの2乗のところ、ここが0になるということでした。はい、あとはもう一つですね、ルート 1+x が 1+2分の1x に近似してくれていいということなんで、この残った部分ですね、こことここの残った部分を 1+ の形にしていきましょう。なので L の2乗を平方根の外に出していきましょう。なので平方根に外に出しますから L の2乗は L になりますね。なのでここ V 分の L になってます。はい、中身見ていきましょう。 L の2乗を外に出しましたから L の2乗で割ることになるので1ですね。こっちも L の2乗で割ることになりますから、分母の L1 個が消えて分母に L が1個増えると、なので FXL 分の 2V コサイン θ になっていると、これがルート 1+x の形になってますから、これが 1+2分の1x になるんですね。今回は 1-2分の1x ですね。ここ2分の1が出てます。分子にある2と消えるということですね。なのでこっからデルタ T を計算していきたいんですが、もう分かってきますか？ V 分の L がここにもあって、引くことの V 分の L ですから V 分の L 消えるんですね。だから残ってくるのはこことここだけなんです。でここの L とここの L 消えますから、もうほぼほぼ通分されているような状態ですね。こっちが FX でこっちが FXV ですかね。はい、なので FXV 通分してあげると、分子が V-V コサイン θ、これがデルタ T ですよと。なので1個の波をデルタ T 秒間で聞いているので、振動数、聞いた振動数がこの形で表されるので、この時の振動数がこの形で出てくるということなんですね。はい、今回はドップラー効果の証明、時間差ですね、聞いていた時間からドップラー効果の証明っていうのをやっていきました。ぜひこの証明の仕方も慣れていってください。この動画が良かったなという人はぜひ高評価、いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。それでは最後に聞いていただいてありがとうございました。